確かこの辺にあっあったこの雑誌この雑誌今度の仕事で役に立ちそうなんだよねー <noise> えっへへ <noise> だね付き合ってくれてありがとうあっ <noise> えっ何何 あうん平気ちょっと驚いただけだからわかったスマホどこだっけなう当あったあったこれで少しは明るく。 開けたら結構明るかったしそう今日満月だからほら見てみてでしょマジ月に感謝って感じ

団子もそんとき作ってるから今年は超大きいの作るプロデューサーにはできたのを分けてあげるねそうかな例えばどんな 今日はもうお腹いっぱいうちも食べるけどさなんで月見って団子なんだろうね丸いからやった当たってた 米粉使って作ってたかも知らないうちに月パワーもらってたんだねあうちこれわかる太陽が月を照らしてるからだよね も楽しみーねえ昔習ったのをたまたま覚えてただけだってそれまでは月って自分で光ってると思ってたから驚いたけどねけどさ月と太陽の関係ってうちらみたいだよね 一人じゃダメっていうところとかさんそうじゃないようちは月プロデューサーがいてくれなきゃうち輝けないっしょだから太陽はプロデューサーなの どこまで言ってくれちゃうサンキュープロデューサーうーんけどやっぱりうちは月がいいかなファンのみんなが見るうちってさクールキャラじゃんそれって月っぽいじゃんてかそれがふさわしいって言われるようになりたい。 おうううちの輝き強まっちゃう来てるよプロデューサーのエネルギー超来てるふうん受け取った プロデューサーのおかげで今のメイちゃんは最強どんな難しい仕事でもかかってこいって感じあ、クイズ見てちょっとサボっちゃった感じじゃあうちはランニングしてくるわプロデューサーに負けないようにだからさ 後でどんくらい仕事できたか教えてうちの走った距離と勝負しよう <laughs> プロデューサーには負けないぞ サンキューうちここずっと来たかったんだよねでも人気すぎて全然予約取れなくてさいい仕事見つけてくれて本当ありがとね <noise> 超楽しむぞあプロデューサーあれが でさどうしたの全然オッケーだしそれよりさ見せて見せてこれうちだよねプロデューサーがとったやつじゃダメなん その写真後で送って本番でもそれ再現できるように頑張るからよっしゃけどこのランプ全部本物の竹なんだよねうちんちの近くにも竹超生えてるとこあるんだけどさもうやばいわっさわさなのうん いやちょい違うなガッサガッサボッサボッサワッシャそうそれ超勢いがすごい感じ同じだけでも全然違うんだね <laughs> 確かにそうよそう。 プロデューサーのギャップってなんだろううーん。あ、仕事はできるけど、実は結構おっちょこちょいなとこ。この前コーヒーが熱すぎてむせてたりしてたじゃん。プロデューサー、そういうとこあるよね。うん、ばっちり。 いいじゃんうちはプロデューサーのちょっと抜けてるとこ好きだよ。 最近雨ばっかだよねうちも母さんが超困ってるでもさうちは月見れなくなるのがねでしょマジ月に感謝って感じうちは月 んプロデューサーどうしたんあテてるてるポーズちっちゃい頃よくやったなうちも作りたいサンキューへへそれじゃ早速作ろうこれで晴れるといいけどな 顔描かないの じゃ今回はそうしちゃおう思いを込めて丁寧にうんそれならじゃーん秘密アイテムの登場筆ペン どうするんだ <laughs> どうこれ晴れてねリクエストをどうぞ <laughs> 切実だもんねお任せあれ ん何がうーん分かんないわえっひど！なんでそんなことすんのてるてるボ主だって一生懸命なのにせいぜいまあくらいでいいよね。 よろしくねてるてるくん。テルテル あれプロデューサーどうしたんこんなところで休憩とかじゃないよねえ家うちを送ってくれた後それからずっとここにいる感じ あゃあそりゃあ災難だったねすぐ来るそんなにヤバくないああじゃあその間うち来るこんな暗いとこで待つの嫌っしょああもしかして疲れてるから歩くのきついだったらうちの自転車乗っていいよ あそっかあじゃあ業者の人来るまでうちと食べろいいっていいってうちそんな遠くないから母さんへプロデューサーと食べってくから少し遅くなるメッセなら送ったから 最近弟の学校でなぜかしりとりが流行ってるらしくてさそうそうそれでうちにもよく勝負仕掛けてくるんだけど何言っても「リ」でばっか返してきて超意地悪じゃないああ言ったなじゃあプロデューサーうちとしりとりしよう。 それじゃねーてるてる坊主ねあそこまで効果あるなんてびっくりしたし雨降ったらまた作ろううんあー、たもいい はお仕事じゃなくて普通に行ってみたいし。 うちも今気づいたしえー、そんなことある <laughs> じゃそういうことにしとこ